どちらかが死に、どちらかが生きる。生き残った者がボスの称号を受け継ぐ。そしてボスの名を継いだ者が終わりなき戦いにこぎ出していくのだ。こちらスネーク、聞こえるか？スネーク？本物のスネーク？あなたなの？パラメディックか？ここはどこだ？どういうことだ？少佐はどうした？ゼロ少佐は一昨日軍に拘束されたわ。彼には国家反逆罪の容疑がかけられている。少佐が？あなたもよスネーク。あなたがその反乱の首謀者だと軍は思っている。俺が？バカな。俺はフォックス隊を除隊した人間だ。落ち着いてよく聞いて。反乱を起こしあなたをさらった部隊はフォックス。敵の名はフォックス隊よ。君の潔白を証明したければ我々に協力するんだ。君に依頼する任務は2つ。反乱軍を統率しているフォックス部隊の隊員を無力化すること、そして強奪された超装備の破壊だ。よう、久しぶりだなスネーク。いや、ビッグボスだったな、ミスターシギント。今回ばかりはあんた一人じゃ生きて帰るのは無理だ。味方を増やせ。仲間を集めるんだ。国に忠を尽くすか、それとも個人に忠を尽くすか、国か恩師か、任務か思想か、組織への誓いか、人への忠か。お前は今までどれだけ失ってきた。ここまでして守るべき国とは一体何じゃスネーク。君が新しい部隊の長になるのだ。フォックスを狩る者、フォックスハウンドの誕生だ。スネーク、そこにあるハードウェアを使うんだ。新しい装備か。ああ、そいつを使えば頼れる仲間を集めることができるはずだ。いいか、そのマシンを持ってアクセスポイントを探せ。わかったな。